市原高田紀行マラソン3年ぶりの開催です。スタート30秒前。大雨です。大雨ってほどでもないか。いや雨だな。これから土砂降りになるかもしれません。土砂降りの中頑張りましょうか。じゃあまたの後ほどゴールで。はい。結構混むな後ろ。じゃあとりあえず行っちゃいますね。3キロ14分3秒。5キロ23分48。開けます。ありがとうございます。
7キロから34分03秒。10キロ49分03秒。ちょっときつい。雨が強い。風も少し出てきた。あ、大丈夫です。ありがとうございます。頑張れー。ワイターズガール頑張って。ありがとうございます。ありがとうございます。雨が口に入る。すごい。3周目。ありがとうございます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 。かっこいいいただきました。いただきます。さあ、ありがとうございます。ありがとうございます。15キロ、1時間14分14。だいぶ落ちちゃった。ここか、15キロ。お茶屋さん、テラスでコーヒーが飲めます。キロ、1時間40分27。
ゴール、フィニッシュ、ありがとうございました。走った。雨が高田紀子、雨がすごい。今日のわらあきです。ヤクルトいただきました。いただきます。お疲れ様です。どうぞ。ごちそうさまでした。高田紀子ハーフマラソン終わりました。見てください。一緒でしょ。今もすごい雨が降ってます。ほら、一緒でしょ。めちゃくちゃ重かったです。